皆様ごきげんよう、親なしの言葉を愛くせよのロリでございます。我々の日本語は昔ながらの愛情を込めた大和言葉や、あの世に行く瀬戸川にある稀な言葉にまで恵まれております。このシリーズを通して英雄な言葉を紹介させていただきたいと思います。皆様かわいそうに思う言葉がございましたら、故事として引き取り愛育していただけませんか。本日の言葉はドロンケン。ドロンケンは酔っているという意味を持っています。例えば1、昨日はごめんね、めちゃくちゃドロンケンだった。2、ドロンケンにならないようにね。はい、今回はこちらまででございます。今後とも変わらぬお使いのほどよろしくお願いします。